はい、歌美濃です。じゃあ前回の続きですね。でちょっと今回なんですけど、ちょっと映像のね音の中でちょっと声のボリュームがねちょっと小さいかなと思いまして、背景のね BGM を下げて、声のボリュームをねあの映像の方ですけど上げています。一応テストはしたんですけど、どういった感じがいいのかなと思って、これぐらいというか、BGM がかなりうるさくなっちゃうんですよね、いろいろ試しても。で、BGM を一番最小にして、で、声をある程度上げてるみたいな感じなんですけど、まあ、またね、おかしかったらまた調整しますので、もし何かありましたらね、コメントいただければありがたいので、はい、じゃあまあ始めていきましょう。トウヤ君ってなんかいいわよね。いいって？だってほら、普通の人って男の人も女の人もだけれど、こういうのって結構引いちゃうでしょ。まあもう確信犯みたいに言ってますけど、本当にそうならまあ引くかもしれないですけどね。真剣になんて絶対に聞いてくれないもの。ああじゃなくてチャンディーがこんなにストーキングみたいなことをして、ちゃんと本当にそれがね本当にそうなってるのかっていうのを確かめるってことを相手に聞くっていうことが引くってことね。ちょっと複雑な言い方しちゃいましたけど、あ、そういうことね。はいはい。まあ普通の人だったらね、あんまり、うん、そうかな、そういうものかな。まあそういう人たちもそういう人たちで自分の世界があるから、他の人の世界が文字通りの別世界に感じられるんだろう。うん、相手がチャンリーだろうが何だろうが、他人はどうやっても他人なんだから、まあその通りですね。そして俺は他人じゃないので当事者なので俺はほらユキがいるからかな、多分。そうね、まあそうでしょうね。チャンリーははにかんで言った。どうしていつも、何、なんかいつも私になぜ不幸が起きるのみたいな、なんかあったんですかね。チャンリーが何か言いかけたけど、結局その先は言わなかった。はあ、俺たちが席を立とうとした時、ユキと北条さんはとうに店を出てしまったようだ。はあ、確かにそれから二人がどこに向かったかは気になったけど、俺はユキを信じることにしたと。はあ、チャンリーが北条さんを信じたみたいに。はあ、とそこでさらに店の人に会計がもう済まされていることを告げられた。は？もう気づかれてんじゃねえかよ、もう北条さんに。あの奥の席にいた男性客がここのテーブルの分の支払いも済ませて帰ったらしい。つまりエイジさんだ。北条だ。あの男気づいてたの？バレバレですよね。え、妹の行動なんて筒抜けですみたいなことですかね。あの男なんだかすごい兄弟だな。まあそれはそうと、当然北条に俺とチャンリーが二人でいるところを逆に見られてたわけだ。うん、今度会った時に何も言われないといいけどと。いや突っ込まれんだろうな、普通に考えて突っ込まれるでしょう。うん、それとユキにも見られてたのかな。ユキちゃんはねあんまりそういうの気づかなそうだけどね、北条がわざわざ言わない限りは気づかないと思いますけど。もうトウヤ君帰りましょう。いや一枚上手でしたね、向こうが。うん、そして再び男の子と貸したチャンリーに手を引かれて俺は店を出た。今日は無理に付き合わせちゃってごめんなさい。いやいや別にいいっすよ、もうね、あの兄弟の仲が少し分かりましたから。お互いストーキングをするみたいなことなんじゃないですか、もう関係性といえば。わざわざ俺のアパートの前までタクシーで送ってくれて、しかも男の子じゃないバージョンで車から出てきてくれた。あ、このねこの瞬間を激写される可能性もありますからね、ちょっと気をつけてください。無理にだなんて、そんな、結局今日はしてやられちゃったわね。まあ向こうが上手ですから、まあしょうがないんじゃないですか。うん、実の兄にしてやられるなんてことが今の世の中にあるなんて、いやまああるんじゃないですか、そういう世界も。もうこんな風に引っ張り回したりしないから安心して。いや別にいいっすけどね、
別にまだチャンリーとねイチャできるんだったらもうどこでもいつでも行きますんで行ってください。そんなのいいよ、また付き合いたいくらいだよ。もうなんか全部ひらがなで書くのやめて、もう喋りにくいんで俺はちょっとカッコつけていった。でもやっぱり偽物っぽくてちょっとカッコよくなかった。北条さんがのこと、北条のこと言ってんのか。私結構わがままだって分かったでしょ。それでも、あ、何、どっちに対して言ってんの。まあいい、わからんから、いや、はい、まあね、俺は苦笑する。東也くんって本当にいいわよね。めちゃめちゃ好感度が上がっているやばいな、浮気が近いそうだな。そうよ、言われない、あんまり。もうコミュ障だから、トーヤはコミュ障なんでまあユキにはよく言われるけど。私はそう思うけれど。グイグイ来るね。じゃあまた機会があったらね。まだ兄さんも心配だし。いやまた北条のねイベント行かなきゃいけないかな、そしたら。あ、でもその話は今度ね。はい、じゃあまたね、 See you again。そしてチャンリーはキャップをかぶりながらタクシーに戻った。そのままタクシーも夜景の向こうに見えなくなってしまう。要するに兄弟喧嘩の前哨戦みたいなもんなんだろうけど、やたらスパイ映画みたいなノリだったほら、もう初めの一歩のマシバ兄弟ですもん、完全なる本当に退屈させてくれない兄弟。でもユキは信じよう、 I believe、 信じますよ疑うなんて俺にはできそうもない。っていうか、お前お前これから浮気いっぱいするんでしょ。どの口で信じようなんて言ってんだお前。さあまたね、ウェンズデー、別の日になりましたね。今日はチャンリーの誕生日だ。あー、続けるね、続けて出ますね。先週買ったプレゼントを届けに行こうと。うん、で、どこへ？あ。俺、彼女の連絡先知らない。この前ね、自分の連絡先だけ渡してね。向こうの知らないですからね。次の職場というか仕事の時でいいんじゃないですか？ AD の仕事の時で。ああ、せっかく買ったのに。まあ、一応テレビ局に顔出してみよう。じゃなかったら喫茶店に行ってみたら。なんだか頼りないプレゼントになってきなっちゃったなと。まあ気持ちが大事ですから、気持ちが。どうやくん。この声はチャンリーでした今。あ、チャンリーだね。あ、チャンリー。やったー、なんてラッキーな。もうベタな展開すぎるもん。どうかしたの？そんなに嬉しそうに。何かいいことでもあった？すごくいいことがありました。あなたに会えるということです。いや、憧れのリナちゃんに会えて嬉しいな北条、お前と同じようなこと言うなよお前俺が言いたいことを言うな先に。もうそんな正直なって。俺はその声の方に振り返る。え、ちゃん、え今チャンディーって言うことじゃない。え、北条すまん北条さんみたいな、すまん。速攻で断られて言葉を失う俺。あ、謝られてか。感じの包みを抱えてどうした青年。こいつにはもう何も隠せんな。もうバレバレか。あ、いや。怒鳴りかけた手前、正直なところはちょっと言いづらい。ちょっと兄さん、また東也くんに変なちょっかい出すのはよしてよ。そんな言うなよ。俺だって藤井君と話がしたいんだぜ。そんな独り占めしなくったってな。なんてしらしらじい親父だこいつは。さすが北条という名の関数だけある。セフィロスの お父さんですからね。そして俺に変なこらえを見せて、うん、リナ独占欲も強いんだよな。そういうことか。チャンリーはそういうことなんですかね。だからお兄さんを独占したくてストーキングしてるみたいな。あー、そういう面もあるんですかね。ほら、くだらないこと言わないの。兄さん、事務所の方に行かなきゃいけないんでしょ。白状だよな。俺、
リナちゃんの兄だぜ、お兄さん。分かっているわよ。さあ早く行ってお兄さん。ああはいはい。なんてお互い白々しい会話をしてるんだ。じゃあマネージャーさん、リナをよろしく。俺の妹、すぐにこの青年のことを殴ろうとするからさ。前のことをね、引き合い出すというね。そして北条はチャンリーに何か言われる前にさっさと逃げていってしまった。はあ、もうごめんなさいね、兄さんいつもあんな感じだから。いつも適当な会話。今日はお仕事？いやいやいや、あなたに渡したいものが。あ、うん、このチャンリーに。あら、本当に私に用があったの？ああ、あ、ちょっとだけだけどね。ちょうど今休憩だから一緒に控室でお話ししない？だいぶ距離が狭まったな。え、いいの？もちろんいいわよね、いいわよね。もちろんいいわよ、いいわよね。ちょっと言い方がね、あ、もう聞いたことをさらに聞き返すみたいな。いいって、行きましょう。推しが強い。うん。それで用事って？うわ、控室の中にはすでに花束やリボンのついた包みが開封されないまま重ねられている。これ全部チャンリーに送られたものなんだろうな。そして多分これからももっと送られてくるんだろう。はは、ちょっと狭いけれど我慢してね。あ、いやもうお察しですわこれで。もうもらい慣れてるみたいな。なんだかフレンド出しづらくなっちゃったなと。はは、でもまさかここまで来て出さないわけにもいかないし。チャンリーお誕生日おめでとうございます。中学生がラブレターを渡すみたいに、俺は思い切ってチャンリーにプレゼントを渡す。え？おお、なんか結構上がったよな。ありがとう。この音楽によるのかな、チャララララが上がるってことかな。本当に受け取っちゃっていいの？いやいやいや、そのために買いましたからね。うん、本当に大したものじゃないけど、とさすがにそこまでは言えない。今ここで開けちゃっていいかしら？いいっすよ、あなたのブラジャーとパンティーです。はい。あ、うん、綺麗なオルゴール。オルゴールだったら結構みんな喜ぶんじゃない？もう鉄板というか、まあねえ、いいチョイスしてると思いますよ。なんかみんな喜ぶ気がする、うん、どうもありがとう、すごく嬉しいわ。あははは、すごく嬉しいという彼女の背後には綺麗な花と包み、そんな風に言ってくれるチャンリーにむしろ俺の方が嬉しくなってしまう。蓋を開けるとゆったりとした三拍子の曲が流れてくる。へえ、テネシーワルツね。ダメだ、俺わからん。うん。そういえばどんな曲が流れるのかを見てなかった。もっとも今俺の知らない曲が流れてるわけなんだけど、私これ好きよ。古いけれどパティページのが一番好きかな。パティページのが一番好き。ありがとう。こういうのをゆっくりと探したりする時間なかなかなくて嬉しいわ。オルゴールが嬉しいってこと？ああ、一応いろんなものになんかこういう音楽系に興味があるから、こういうののプレゼントは嬉しいってことか。はあ、そう。チャンリーは本当に嬉しそうにオルゴールに見入っている。やっぱりなんかあれかな、鉄板なのかな、オルゴール。すげえ喜ばれてるわ。それにほら、兄さんのせいなのかな。兄さんのせい。知り合いの人からってこういうオルゴールとか音楽関係の贈り物ってされたことないの。あー、されるとなんだこのチャチーやつは、こんなくだらねえ音楽のやついらねえよみたいな、俺の兄貴の方がもっと持ってるわみたいなことを思われるのが嫌でみたいな、逆に渡さないみたいなことなのかな。多分私たち兄弟に自分の音楽の趣味を見せちゃうのが怖いんでしょうね。ああ、なるほどね、なるほどなるほど。今後雇ってもらえなくなると。ああ、そうか、言われてみたらそうだ、俺あのチャンディーに音楽をプレゼントしてるんだ。うわ、恥ずかしい。だからすごく嬉しかったわ。別にプロだからっていいじゃないかよ、もう気持ちが大事よ、気持ちが、パッションが大事よ、パッションが。おまけに私の好きなグッズだし、
すごく得した気分よ。すごく喜ばれてますね。はあ、ははは。なんだか予想以上に喜ばれてると。受け取ってもらえるかどうかさえ心配したのに。はあ、本当は何かお返ししなきゃいけないのに、今私こんな状態で。いいですよ、いつでも浮気はね受け付けておりますので、はい。そしてチャンディは軽く後ろ振り返る、はあ、その包まれた贈り物を。包まれたか。自由にならないから。何何、急に何、急になんすか。あ、うん、そんないいよ。優しいのね、トウヤ君。毎回言われてますね、このチャンリーに。でも大丈夫よ、いつか必ずお返しはするからね。うん、してください、必ず待ってます。うん、言いかけた時。お、さあ休憩おしまい。うん、仕事ですね、きっとね。チャンリーは衣装の間に小さなポケベルを戻しながら元気に言った。ポケベル。結構やっぱ古い作品なのかな、多分。そういうことですよね、この使い方からすると。トウヤ君どうもありがとう。お家に持って帰って飾らせてもらうわね。お願いします。トウヤ君特別だから。もうアピールされてますぜ。そう言ってチャンリーがドアを開けると、ちょうど外には彼女のマネージャーが迎えに来てたところだったと。そして俺も一緒に控室を出た。特別だから。チャンディのその言葉がどうしてかすごく心に残ってた。そういうとこだけね、もう気にしちゃうこの主人公。そういえばあの部屋にあった贈り物ほとんど開封されてなかったな。俺の場合は直接に手渡しなんかしちゃったからその場で開けてくれたんだろうけど。あ、そうか、自由にならないってそういうことか。時間がってことじゃなくてお返しがってことだ。あー、チャンディは知り合いだからだけでもあんなに届けられてるのに、ファンからなんて言ったらどれだけのものが送れてきて。そりゃそうだろうな。え、いちいち送るお返しなんてすんのかな。しないっすよね多分。それを考えただけでその中のいくつかに個人的にお返しをするなんて、それは許されることなんだろうか。あー、あ、そういうことか。この人にだけ渡したってことがマスコミにバレたらやばいってことかな。はあ、そこまで考えてるのか。やるね。たとえプロダクションの権力を持っているのが自分の実の兄だったとしても、うん、こんな普通のバースデープレゼントさえも彼女にしてみたら事務所から絡みの行動の一環なんだ。はあ、そうですね。なんだかかわいそうにもなってきた。同情してやるな。ね、彼女が選んだ道ですから。特別だから。チャンディはそう言っていた。俺の目の前で俺からの贈り物を開封してくれたのってひょっとしたら本当に特別だったのかもしれない。ポジティブシンキング。なんてちょっと都合の良い考え方かもしれないけど、だけどやっぱり少し嬉しかった。あまりね、プラスに考えすぎないことですね。さあ木曜日。まだ11月か、まあ、まだまだですねきっと。さあ次は誰にしましょうか。誰もびっくりマークがなさそうですね。これ言ってみますかこれ。さつきさんに言ってみますか。どうします、それとももうこっちのなんかロリで行きますこれ。ちょっとでも一回行ってみようかこっち。さつきさん。ちょっとどうなるか分かんないね。怖そう。めちゃめちゃ怖そうわ。今日はエコーズアルバイトか。俺はエコーズに向かった。毎日エコーズに行ってるんじゃないか。いらっしゃいませ。来たよさつきさん。あ、さつきさんだ。ユキは一緒にはいないみたいだ。カウンターよろしいでしょうか。声がかっこよくすぎる、もう本当に。カウンターでよろしいでしょうか。恐れ入ります。あ、はい、恐れ入ります。さつきさんは静かにカウンター席に着く。そしてまるで当然のような沈黙に入り込む。
何も会話をせずにいきなり話し始めるのか。どうし、スポーツ車の話する。車の話してみようか。この前ね、ちょっとね、罰ゲームみたいな感じやりましたからね。さつきさんって車で通勤してるんですよね。俺は無難な世間話をすることにした。それが何か。分かりきっていた回答。あのテレビ局前の交差点って結構交通事故起こるんですね。起こるんですよか。前も事故があって今年だけでも結構多いかも。それが何か。気をつけてねって言いたいだけなので、こちらとしては。いえ、確かにさつきさんにしてみればそれが何だな。ただ気をつけた方がいいかなって。あ、いや注意とかじゃなくて、ほら時々息も乗ってるみたいですし、てんてんてん。このうんってのは何。うんって、怒った。教習も受けましたし、交通法規も全て記憶しているつもりです。あなたはもう 100% の人間ですから。そうですか。怒ってはいないみたいだけど、ちょっと不気味だ。もういつものことですね。それでは藤井さんのお仕事のお邪魔になるといけませんので、私はこれで。言っちゃったよ。仕事しろってことか。そうしよう。終わり。終わりか。なんか無駄な一日だったような気もしなくもないが。今日はまなちゃんの家庭教師。あー、マスト事項だ。他びっくりマーク出てないっすよね。じゃあマストに行くしかないっすね。今日もまたね、ドアにね、入れてもらえないっていうね、感じでしょうか。今日は家庭教師の日か。俺はしばらく時間を潰してからまなちゃんの家に向かった。これ前回も同じ話じゃなかったか、これ。はい、出てこない。お、あ、藤井さん。どうしたんですか。玄関で正座でもして待ってたんですか。早すぎないですか。もう逆に速攻だったぞ今。今日は素直に出てきてくれた。うん、今日も来たの？割としつこい。いや、前回来てくださいみたいな言い方だったでしょ。どうしてそうなる。もう出てきただけで別にいつもと変わらないか。なんだか最近供給過多。来てもいいけどって言ったのお前だぞ。うん、何が。家庭教師。週に1回だけなんで。週1。月1で家庭教師だっつうの。年に12回しか来ない家庭教師もどうかと思うけどな。俺1人しかいないのにひどい。ま、来ちゃったものはしょうがないわね。今日も付き合ってあげる。完全な上から目線。まあ雇い主ですから。どうも、俺は彼女について家に入る。今日の分もちゃんとタイムテーブル組んできたから、その通りにやってもらうね。そんなの考えてて楽しい。お前仕事舐めてんのか。お前本当に、こっちは仕事できてんで遊びできてんじゃねえんだよ。こら。彼女は勉強すること自体よりも自分の時間を拘束されることの方にストレスを感じるみたいだ。いや、一応学生なんでね。まなちゃんが勉強楽しいって思うくらいには楽しいよ。大人ぶらないでよ。とかなんとか言いながら、彼女はおとなしく参考書の練習問題に取り掛かった。さあ、ここからどう発展をするのかと。うん、飽きるでしょうね、あなたの性格だと。最初の1教科を終えた時点で、予想通り彼女はシャープペンを放り出したと。ねえ藤井さん、今日の勉強はおしまいでいいでしょ。ね、どうしよっかな。あのね、続きは次にまとめてやっちゃうって、どうこれ。お前計画性ないんだけど、それ無理だろ。もうそう言ってちゃんとやった人間なんて見たことないんだけど。どうしましょうか。ひたすら便乗しましょうか。
おごっとまあいいかな、麻雀くらいだったら少し手を抜いたって学力にはそうそう影響しないかもしれないしね。そうそう、藤井さん偉い。どっちがいいんだろうね、この子は。便乗するのか少しは厳しくやった方が嬉しいのか。今のところ便乗の方が多いですかね。顔をほころばさせて俺の方に向き直る彼女。今日の勉強はこのぐらいで少しおしゃべりでもする、うん、するするそんなにかぶった話題はないと思うけどな。でもこの次はちゃんと今日の分も。つまんない話はやめてよね。ですよね、はいはい。こんな感じで今日の仕事は終わった。あ、これで終わり、何もないのか。じゃあお疲れ様、まなちゃん。いいわよ、楽しかったから。楽しいという言葉が出ましたよ。来ましたね、東也くん、ついに楽しかったもらいましたよ。そう、それちょっと嬉しいな。私が学校を楽しいって思うくらいにだけど。皮肉が過ぎるぞお前。面白い顔、そんな顔しなくたっていいわよ。めちゃめちゃ笑ってる。これは本当にこのくだいでのこの会話については多分マナちゃんはね楽しんでるね。この笑顔は嘘じゃないと信じたい。俺は慌てて大人の顔を作る。じゃあまたね。お、またねと言ってくれる。小さくては振る彼女。あ、前回振ってくれなかったもんね。別に来なくたっていいんだけど。はい、いつもどうのデレいただきました。はいはい。シンクロするな、トウヤ。どうせ来るんだったらもっと楽しいこと考えてきてよね。楽しいことを考えるって何、どうしろって。音楽のネタでも仕入れてくればいいのか。分かったよ。じゃあ俺も小さく手を振る。うん、なんかテンションが下がったね。おやすみ藤井さん。おやすみ。いや、少しずつですけどね、好感度は上がりつつあるという感じですかね。あ、学園祭早くないっすか。俺も年末ぐらいだと思ってた。今日は学園祭だ。どこに出かけよう。え、学園祭はだってねえ、さきちゃんの話じゃないんですか。なんかいるぞこれ。え、これは行かざるを得ないでしょこれ。これ女。でもこの前これで男だったもんな。まあいいや、行きましょうか。無駄な時間だとね、分かりつつも行くしかない。今日学校行こう。うわー、人が多いな。俺は思わず圧倒されそうになる。人混みは別に苦手ってわけじゃないんだけど、さすがにこういう人の群には馴染めない。せめて誰かが一緒に歩いてくれたらこんな風には感じないのかもしれないけど、今年はさきちゃんもはるかも、そしてゆきも俺のそばにはいない。それどころかアキラでさえ、アキラでさえの部分まで考えた時、俺はものすごく孤独な人間なんじゃないかって思えてきた。もちろんそれは考えすぎなんだけど、それにしたって俺は自分からわざわざこんなところに来て、わざわざこんなことを考えなくていいだろうに。ネガティブシンキング。そうだな、真面目に仕事してるユキには悪いけど、今日は人でゆっくりと楽しもうか。学園祭ってどうなんすかね、楽しいっすか。私大学の時に何、1年生の時1回行っただけで、あとはもう休憩というかもう休みを満喫してましたけどね。お疲れてたんでね。ステージを見て、屋台を回って、アトラクションを見て、あ、速攻で終わりました。ただいま俺は真っ暗な部屋につぶやいた。一日中うろうろと人混みの中を飛び回って、遊び回って、ともたくさん、うん、たった一人だって、ね、こんなにも疲れるんだな。いや疲れますよ。楽しかったんですかそれで。あ、そして俺はもう一度つぶやいた。これで終わりですか。悲しい学園祭。プルルルル、かっちゃん。この声は多分ゆきちゃんですよね。違ったかな。あ、そうですよね、ゆきちゃん。うん、こんばんは、今日もお疲れ様。ありがとう。
電話の向こうでユキがはにかむのがわかる。トウヤ君、学園祭もう誰かと約束しちゃった？は？今日行ってきた。あ、2日あるのか。え、約束しちゃったっていうのはさきちゃんのはだってあれですよね、見に行くとしか言ってないですもんね。別に誰かと一緒に行っても別にいいってことですよね。別にですね。サージエリカ風に行きましょうかね。別にいや別に誰とも予定は入れてないけど、空き家でも誘って適当にフリーマーケットでも回ろうかなという感じかな。そうなんだ。どうして？私なんかね、学園祭に遊びに行けそうなのは2日目30日だけだけどね。いやー、それで十分ですよ。え、嘘、いつもみたいに仕事が入ってるんだって思ってた。ほんと？でね、もしトウヤ君がその日に時間があったら一緒に行こうかなとか思って。もちろんですよ。急な話だから予定入ってても仕方ないかなって思ってたけど、よかった。いやいや、ユキちゃんと行かないわけないじゃないですか。そうだよね、よかった。俺もアキアとよりはユキとの方が楽しいかもしれないからね。どうせ私はアキラくんみたいに可愛くはありませんけど。いや、普通に考えたらめちゃめちゃ可愛い子だと思うけどな。そう言ってユキは電話の向こうで笑った。学園さんに遊びに行けることが本当に嬉しいみたいだ。じゃあ30日駅前で待ち合わせね。いや、やっぱこの時代は駅前が定番になっちゃうんですかね。ウキウキとした声のままユキは電話を切った。確か去年の学園祭はアキラと回ってたっけ。ああ、なるほどね。仕事がね、あったってことね、ユキちゃんが。アキラもアキラで不器用なくせして、ユキと一緒じゃない俺に何かと気を使ってくれたっけ。ああ、まあかなりありがたいね、それはね。お、なんかこれ、あれ、あ、昨日が29でしたっけ。あれ、28から飛んでない？あ、俺の勘違いかな。今日はユキと学園さんに遊びに行く日だ。うん。といったところで今回は終わりにしましょうかね。ちょうど時間もいいところなんで。さあ、久々にね、ユキちゃんとね、戯れるというパートに次回なりそうですけども。全然ね、構ってあげてなかったからね。もうユキちゃんだともうデレデレはもう見飽きたみたいなところが若干ありましたんで。もうチャンリーとかをね、ちょっかいを出すという動画になってますが、はい。じゃあ今回はこれぐらいで終わりにしたいと思いますので、ではまた興味のある方はですね、チャンネル登録などしてですね、次回の配信連絡お待ちください。はい、ではまたねー。